桂小五郎と西郷吉之助による薩長同盟は幕府打倒へと大きく歴史を動かそうとしていた。その裏にはもう一人の坂本龍馬が暗躍し、日本中を戦火に包む倒幕戦争の引き金に指をかける。近藤勇は言う。今日本人同士で血を流せばこの国を異国の侵略から守る者もいなくなる。龍馬は沖田総司と共に江戸城を襲撃し、大政奉還を進めることで倒幕戦争を阻止、同時にそれはもう一人の坂本龍馬への宣戦布告でもある。その報復がどのような事態を引き起こすのか、龍馬はまだ知らない。Capítulo 12. Kioto en llamas. どういうこっちゃ。そんな、近藤さん間に合わなかったってのか。身ぶろめ、とうとうやりよった。むちゃくちゃにも程があるわ。町に火つけて回るなんて狂気の沙汰や。あいつら一体何のつもりやねん。おい、今の話本当なのか。何ですかお侍は。これが身ぶろ、新選組の仕業だってのか。ああ、せや、あの浅葱色の連中が方々で火つけて回っとる。うちもこいつもみんな見とるんや。くそ、ちょっとはじめちゃんどこ行くんや。Vas a donde aquellas que más te necesitan, ¿eh? Voy a pasar una temporadita fuera de Teradaya, pero no se preocupe. Orio y yo estamos sanas y salvas. Una mujer de cultura. Y es un alivio que las dos estén a salvo. Ahora, sabiendo eso, podemos centrarnos en dar con el culpable de todo este infierno. ¿Nanya, onna ka? ¿Ottan ka?いや、だが置き手紙があった。
もう避難しているらしい。ほなら、まあ一安心ちゅうとこか。したら、やることは一つやな。ああ、近藤を探そう。¿Dónde está el mandamás del Shinsengumi? Aquel que con tal de llevar a cabo su objetivo estaba dispuesto a todo. Incluso... aunque tuviese que prenderle fuego a todo Japón. ¿Dónde estará Kondo y Sami? しかし、えらいことになっとるの。Vaya, esto no me gusta ni un pelo. ¿Dónde vas? Kyoto, mi marido, mi Sasaki, ¿dónde? ¿Cuándo? ¿Qué no yo? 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 ¿Qué no yo?何が目的か知らんけど、この落とし前はきっちりつけてもらうぞ。聞く耳なしやな。ま、わしもちょこっと暴れたい気分。くそ。やったれ！Qué inoportuno。Sasaki Tadasaburo。うわ！
だ来るのかい。こんな暇あったら火消せんかい。逃がすか。くそ、キリがねえな。しゃあない、他はわしが引き受けたるから、はじめちゃんは勇を探すんや。ええな。わかった、頼んだぞ。任しとき。さあ、わしが相手したるから、かかってこいや。Siempre podemos contar con él. Siempre, siempre, siempre. ¡Oy! ¡Sojo no hitogiri! Endo a comenda. Che, tan cerca y al mismo tiempo, menudo desvío hay que dar. Veamos, a ver qué podemos comprar aquí. この辺の家の金目のもんはあらかた取り尽くしました。おう、じゃあここらも用済みだ。お前らこの辺の家も全部燃やしちまえ。待て、なんだ斎藤か。春田、お前何をやってる。今日へ火を放て。近藤局長からの命令だ。各隊長へ伝令があっただろうが。やはり本当なのか。いよいよ新選組が今日の町を牛耳る時が来たってわけよ。その野望の果てが火事場泥棒か。どこまで腐ってやがる。どうせ燃えちまうんだ。灰にするよりいただいちまった方が世のためってもんだろ。なんだあんた、身風呂が今さら正義の味方気取りか。文句があんならかかってこいよ。あんたとは一度やり合わなきゃならねえとは思ってた。それにこの火事場だ。隊長を一人消すには都合もいい。
どういう意味だ。新参者のあんたにいいとこ持ってかれねえすんってことだよ。お前剣は使わないのか。はあ、実戦じゃこっちの方が相手に届く。剣なんざバカバカしくて使ってられるかっての。どうやら本物の剣を見たことがねえらしいな。そうだったな。確かあんたは李信流を追いかけて新選組に入ってきたんだったよな。なら一ついいことを教えといてやる。なんだ。自衛官出身で一番強えのは沖田でも長倉でも局長でもねえ、俺だよ。なぜそう言い切れる。そりゃあな、勝つためなら何でもする。流派や誇りを捨てることができる人間だからだ。なるほどな。お前には剣がどうしてこの世にあるのか、その意味を体で教えてやる必要があるようだ。それはぜひご教授いただきたいね。行くぞ、サイト。Harada Sanosuke。Y así es como el autoproclamado más fuerte del Shinsengumi acaba mordiendo el polvo. Ten cuidado de a quién muerdes, no sea que sea lo último que hagas. ¡Ah!
待て、ちょっとくらいねえのか。俺の腕前はどうだったとか言い残すことだよ。ない。なんだよそれ。坂本龍馬の歴史にお前の名は必要ない。坂本龍馬。さらばだ。ちょっと待て、助けてくれ。サイダー。Quien juega con fuego se acaba quemando. Y a cada cual, tarde o temprano, le llega su merecido.何があったんだ。俺としたことが切られちまったよ。いや、お前こう思ってたんじゃねえのか。俺が今日に火をつけたってよ。あんたが新選組に命じたんじゃねえんだな。たるめだ。今度あんた誰にやられた。わからねえよ。だがその男にお前に伝えろと言われた。御所で待つと。御所だと。やつの狙いは帝だ。今日の町を新選組の手で焼かせて、その隙を狙って帝の命を奪う腹だ。帝の命を。もしかしたらあの男がもう一人の坂本龍馬なのかもしれねえ。大政奉還がなった今、連中は焦ってるはずだ。幕府側の俺を帝暗殺の犯人に見せかけて、幕府と朝廷の戦争を仕掛けるのが目的だろう。じゃあ新選組は利用されたというわけか。皮肉な話だな。京の町を焼こうとして京に登った俺が坂本龍馬という男に出会ったことで京の町を守る道を選んだっていうのによ。結局最後は京を焼いた男として歴史に名を刻んじまうんだからな。しっかりしろ。これまで頼み事ばかりで、あんたには何一つしてやれなかった。だが、最後にもう一つ、俺の頼みを聞いてくれ。なんだ。この手紙を、都市に渡してやってくれ。近藤勇、最後の策だ。最後の策。俺はよ、龍馬さん、あんたに会えてよかったと思ってる。あんたに会って初めて本当にこの国を変えられるんじゃねえかと、そう思うことができたぜ。近藤さん、俺のことはもういい。それより御所へ偽の坂本龍馬を止めてくれ。日本を
るんだぜ、坂本龍馬。俺も近藤勇という男に出会って変わっちまった。東洋のおやっさん、それにあんたから託されたことを誇りに思う。俺は必ず俺のやり方であんたたちの意志を継ぐ。坂本龍馬としてな。Otro más te ha encomendado su última voluntad, Sakamoto Ryoma. Otro sueño que tienes que hacer realidad. Hora de que este país pueda tener ese futuro que otros soñaron. Un futuro que tanto se merece. Hora de que este país renazca con ese futuro.久しぶりです、筆頭。お前がもう一人の坂本龍馬だったのか。その顔はほっとしたってところですね。何？あなたはここに竹地先生が待っていると思っていたんじゃありませんか。お前の目的は何だ、伊蔵。どうして俺の名を語り、こんなことをしている。どうして竹地を裏切ったんだ。竹地とお前の間には深い絆があったんじゃないのか。裏切った、私が。ああそうだ、新選組に捕まった後、土佐に戻ったお前の自供が原因で竹地は切腹させられた。だがあの時、新選組に捕まることもその後のことも全て最初からお前は見越した上で動いていたんじゃないのか。それじゃああなたは、私が竹地さんを山内陽道に売り、こんな計画を仕掛けたと、そう思ってるということですか。ああ。本当に？何が言いたい。あなたは嘘をついている。心の底では竹地さんがもう一人の坂本龍馬だと確信しながら、それでもなお竹地さんがあなたを裏切ったという事実を認めたくない、そうなんでしょう。あなたは怖がっている、真実を知ること。いざ決着をつけましょう。私は斎藤はじめじゃない、本物の坂本龍馬と戦える日をずっと待っていた。私はこうしてあなたと戦えればそれでよかった。もう一人の坂本龍馬に命令され、近藤勇を殺し、こんな状況を作り出したのはそのためです。勝負をすれば全てを認めるということか。ええ、
悪い条件ではないはずです。いいだろう。これで終わりだ、伊蔵。俺は人斬り伊蔵としてのお前の人生に終止符を打ってやる。来い、伊蔵。行くぞ。Okada Izo. Es como ver el baile de un dragón y una carpa. Otro de esos combates tan destinados por el propio destino. Algo inevitable, por así decirlo.
いいですね。Y de una forma u otra, la danza de este dragón y de esa carpa siempre acaba de la misma forma. Creo que a buen entendedor pocas palabras bastan. Y hay cosas que no se pueden transmitir con simples palabras. Hay cosas que no se pueden transmitir con simples palabras. Y lo que hay entre estos dos, sin duda alguna, es una de ellas.負けたのか私は結局あの人にとってあなたの代わりにはなれなかったってことか。武市は、兄弟は生きているんだな。あいつがもう一人の坂本龍馬なんだな。あの人はあなたを待ってます。ずっと武市さんはもう戻れないところまで来てしまった。あの人を止められるのはあなた。いぞ。私はあの人の兄弟にはなれなかった。あなただけなんです。あの人の全てを受け止められるのは。いぞ、しっかりしろ。いぞ。武市さんは今日にいます。わかった。必ず俺が、あいつを止める。よかった。新選組を抜けるつもりですか、斉藤君。土方。総司から話は聞きました。あなたがここに来た理由も、本当の名前もすべて。そうか。逃げんのかい、はじめちゃん。逃げる。せや、確かにはじめちゃんが新選組におる理由はのうなった。せやけどな、
仲間残して一人で何もかも抱え込んで戦いに向かうんは逃げるっちゅうことや。人とつるまんと一人でやる方がかっこええ。せやけどそれじゃあかんねん。戦いっちゅうんは誰かと一緒にやらなあかんねん。どうしてだ。人間大事なことをするときは誰かに見ててもらわなあかんちゅうことや。共に戦い、共に考え、共に悲しみ、共に喜ぶ。そうやって時を同じくすることで事実は人から人へ伝わり歴史は作られてく。せやから近藤局長は最後まで新選組という仲間を捨てなかったんや。だが俺はこれ以上新選組を巻き込むわけにはいかない。ここから先は坂本龍馬という一人の男としての戦いだ。それがどないした。坂本龍馬一人の戦いのために新選組が戦う、それでええやないか。起きたな、新八。ああ俺にとっちゃそれが局長と共に生きるということでもあるしな。長倉、土方。それに坂本さん、あなたの斎藤をはじめとしての仕事はまだ残っているようだ。仕事、近藤はそこに最後の策があると言っていたが。近藤勇は死んでも死なん。¿Cómo no quererles? お待たせしました。しかし昨晩は大変な一日でしたな。しかしあの近藤局長が京の町を焼き払うなどという奇抜な考えを持っていたとはね。いやはや逃げ惑う人間を燃やすというのもあまり気持ちの良いもんではありませんな。今日はやけに饒舌だな、伊藤君。いやこれは失礼で、今日は一体何の話なんです。新選組の今後について話そうと思ってな。昨晩の京の大炎上、奉行所の方からお取り調べを受けた。新選組の仕業ではないかとな。まあそりゃそうでしょうな。だがしかしあの大火事を起こしたのは十番隊隊長原田佐之助の独断によるものとしてことを済ませた。ふん、都合よ死んだ奴に責任なすりつけるちゅうわけか。考えましてね。いや実際私に掃除、長倉に斎藤君の4名は放火に関わっていない。放火に加担していたのは参謀の伊藤さんに原田の10番隊、それに武田さん、あんたの5番隊だけだ。ああ私たちは昨晩の局長からの指示が近藤さんのものではないと分かっていた。君たちは知らないかもしれないが、近藤さんは実際今日の町に火を放つ計画を持っていた。だがその計画を実行する際の合図がなかった。だから町に火をつけるようなことはしなかったんだ。合図？
ああ、新選組の解散、それが近藤さんと私たちの間で決められた合図だったんだ。何やと？近藤さんは江戸遷都計画という計画を長年考えていた。だがその実現は新選組のごく一部の人間、自分が信じた人間とのみ行うつもりだったんだ。だから昨晩の放火は局長が指示したものではない。私たちはそう考え消火活動に当たっていたということだ。そうですか。それは知りませんでしたな。責めるつもりはない。君らは放火が局長の指示と思い込み忠実に従ったのだろうからな。まあ参謀らしからぬ少々浅はかな行動とは言えるが、まあいい。それで今後の話というのは？山並、松原、谷、鈴木、源さん、それに佐之助、半数の隊長格を失い局長も不在の今、新選組をこのまま続けていくことは難しいと考えている。それは確かに。だから私は局長を、斎藤はじめ君に託そうと思う。何やと？斎藤君、どうかね。慎んでお受けいたします。ちょっと待て。そない青な話やるか。何か問題でも？斎藤はちょっと前に入ってきたばかりの新参者やないか。そないな奴が局長やなんて納得できるか。新参者でもええやないか。はじめちゃんはここにいる誰よりも強い。強い奴が頭を張る自然の成り行きやないか。起きた伊藤は。一ついいかね、副長。何でしょう？確かに斎藤君は剣の腕が立つ。それは私も認める。しかし新選組は幕府直属の権威ある武力組織。その局長は知識、教養、道徳、見識に長けた人間が務めるべきだと思う。それは一理ありますな。近藤局長はその全てを兼ね備えておられた。だがその局長が不逞浪士に切られ死んだ今、これ以上新選組の名を地に落とすようなことはできない。新選組次期局長はこの伊藤貸し太郎が引き受けよう。これは新選組を最後まで守った近藤さんの意志に報えるためだ。そうや、伊藤さん以外局長は考えられん。それはちょっとおかしな話ですな。伊藤さん。何がだ？私は近藤局長が死んだなどとは一言も言ってませんが。さて、不思議な話だ。私は局長が不在だと言ったまでです。それは毎度のことだったはず。なのにあなたは死んだと言った。しかも不逞浪士に切られたという理由まで付け加えて。何を言ってるんだ君は。近藤局長は生きている。それとも伊藤さん、あなたは私たちが知らない何かをご存知だということかな。く
答えられない。ということは認めるということかな。どうやらあんたには坂本龍馬って男の息がかかっている。わかったな、土方。ご安心ください。ここであなたが粛清されても新選組は続きますよ。近藤勇局長体制のままずっとね。くぅ。参ったな。新選組を抜けるときは死ぬときだと思ってたのに、こんなお別れになるとは思わなかった。平助。今伊藤さんを殺されたらいろいろ困るんだね。平助、お前さあここを通してもらおうか、副長さんよ。てよく新選組を奪い取るつもりだったが仕方ねえだが大使はまるっといただいてくぜ。裏切る手はずも整えていたか。今日から俺らは五稜英治という新たな組織として独立する。新選組の役割はもう終わったんだよ、土方さん。金にならねえ組織に人は集まらねえ。隊長各4人、残り少ない大使たちと一緒にせいぜい頑張るんだな。それじゃ。将軍との謁見に成功した龍馬と沖田を待っていたのは燃え上がる京の街だった。全ては手遅れだったのか。灼熱の京を龍馬は走る。そこで目にしたのは志半ばにして倒れた近藤の姿。そしてもう一人の坂本龍馬の命を受けて龍馬の前に立ちふさがる岡田伊蔵の姿だった。夜は明け、伊藤貸太郎一派と近藤派との対立は決定的なものとなる。そして新選組の敵五稜絵師となった伊藤一派、その中には藤堂平助の姿があった。Capítulo 13. El asesinato de Sakamoto Ryoma. さて、これからどないするんや、トシちゃん。大使のほとんどは伊藤についていった。こうなったらもう新選組としてできることがない。しかしまさかあの平助までが俺らを裏切るとはな。土方、一つ聞きたいことがある。
なんだ。近藤さんがあんたに残した策ってのは、裏切り者をあぶり出したあの幹部会のことだったのか。そうだが。なんや、はじめちゃん、なんか気になるんか。いや、伊藤はもともと野心を隠そうともしていなかった男だ。近藤さんなら伊藤の裏切りくらいとっくに見抜いていたんじゃねえかと思う。まあそれはそうやが、近藤さんの最後の策ってのはまだ他にあるんじゃないのか。どうなんやねん、としちゃん。敵を欺くには身内からと思っていたが、致し方ない。入れ。ちょっと早くないですか、土方さん。もうちょっと引っ張ってくれてもよかったのに。平助。斉藤、いや坂本君の読み通りだ。近藤さんの最後の策、それは伊藤を使いもう一人の坂本龍馬をあぶり出すことにや。もう一人の坂本龍馬を。どういうことだ。 Las cartas sobre la mesa. He aquí la sorpresa final. La jugada maestra de un genio. 土方、教えてくれ。近藤さんの策を。伊藤貸太郎が新選組を乗っ取ろうとしていたことなど、奴が入隊してきた時から分かっていた。近藤さんはそんな伊藤をわざと泳がせ、あの男がどの連中と手を組むのか見張り続けていたんだ。新選組の本当の敵を見極めるためにな。それじゃ、花から伊藤は近藤局長にそのための道具として利用されていたというわけか。そういうことになるな。で、その見張り役が平助やったと。平助は司令官出身だが、かつて伊藤に軍学を習っていた縁もある。それで半年以上前から近藤さんは平助を伊藤に近づかせ、動向を探らせていたらしい。らしいって、あんたも知らなかったちゅうわけか。ああ、しかし近藤さんって人にはつくづく驚かされる。何をどこまで考えていたのか。ごめんなさいね、皆さん。秘密にしてるつもりじゃなかったんだけど、言い出すきっかけもなかなかなくて。それじゃ東堂は伊藤が誰とつながっているのかを探るため、伊藤を守るような行動を取ったと。ええ、あそこで皆さんに伊藤さんが殺されたんじゃ意味なくなっちゃいますからね。いや、大変でしたよ。銃撃つのなんて久々だったから。それで伊藤につながっとるっちゅうんはどこの誰やったんや。それが土佐の坂本龍馬って人らしいっす。坂本龍馬。はあ、またその名前かい。ああ、でも、もっと大きな情報も掴んだんですよ。何や。近々坂本龍馬は長州と薩摩の代表と大きな会合を持つらしいっす。伊藤さんがその調整役を仰せつかったって。長州と薩摩の代表、桂小五郎に西郷吉之助か。なんだか大政奉還でしたっけ。それが成立しちゃったとかで、幕府を倒したいと思っていた坂本龍馬はかなり焦ってるみたいですよ。なるほどな。
朝廷と新政府を作ろうとしている薩長のケツを叩き、なんとか幕府との戦争を起こさせたいということだな。日本中を巻き込んだ一大戦争を仕掛けるつもりか。でも伊藤さんの話じゃそれは表向きの理由ってやつらしくて、坂本龍馬の本当の狙いは別のところにあると。なんや、桂と西郷を暗殺するとかか。いや、そうじゃない。きっとあいつの狙いは薩長と幕府を戦わせ、互いに疲弊したところを勤王党の力を使って一気に叩く腹なんだろう。呂布の利ちゅうやつか。しかし薩摩と長州もバカじゃない。そんな相談に応じるだろうか。そうなんすよね。だから伊藤さんも必死になって薩摩と長州を説得する方法を考えてましたよ。それに三者がお忍びで会える場所の用意もしなきゃならないって。お平助、それでその坂本龍馬は今どこにおんの。さあ、伊藤さんもそれだけは誰にも教えてくれないんです。例の薩長との会合が実現すればさすがに姿を現すと思うんですけど。そうか、だったら俺たちでその会合を実現させてやるんだ。え？それで会合の場にもう一人の坂本龍馬が現れるのを待つ。薩長との会合を餌にしておびき出すんやね。奴はおやっさんを殺し、その資格を受け負った芹沢鴨王も殺した。今度はこっちから仕掛ける番だ。だがどうやって三者会談を実現する。薩摩と長州が乗らない限り会合は開かれない。俺がやる。君が？どうやって。西郷と桂には面識がある。直接行って頼むしかない。はじめちゃんが？直接頼むやと。いや、それは難しいと思いますよ。どういうことだ。今伊藤さんの御両英治たちが町中にあふれています。斉藤さんじゃ顔が割れすぎている。この状況で西郷や桂に会ったりすればこっちが罠仕掛けようとしているのが伊藤さんにバレちまいます。それ言うたらこの場にいる全員無理っちゅうことがいる。平助以外はな。だが大政奉還後西郷桂はそう簡単に会える人間じゃなくなっている。今じゃ帝から直接お言葉を賜るって身分だ。仮に平助が言ったところで彼らには取り継いでもらえんだろう。くそ、だが今動かねえと。あいつをもう一人の坂本龍馬を止めることはできねえんだ。どうにか御両英治の目を盗んで西郷と桂を計画に引き込めれば。だが一体どうすりゃいいんだ。そいつは俺らに任せてくれ。中岡。さっき土佐から戻ってきたんだが話を聞かせてもらった。役者は全員揃っているようだな。落とせにお龍まで、どういうことなんだ。
ここは数日前完成したばっかりの新築の宿やどす。名は大宮。大宮。誰かさんたちのせいで寺田屋があないなことになってしまいましたやろ。一度騒動の起こった店にお客さんは寄りつきません。せやからこうして新しい宿を作っとったわけどす。それで俺たちをここに連れ出してきてどうする気だ。大宮はまだ営業もしてへん無名の宿。土佐と薩摩長州の方がお会いするには絶好の場所と思いましてな。ん？ここで三者会談を。おかみ、あなたは自分の言っていることの意味が分かっているのか。会合といってもただの会合ではない。我々の目的は襲撃なのだ。そないなことはもちろん分かってます。この大宮、煮るなり焼くなり好きにしてください。なんやて？暴れて傷つけてもええっちゅんか。お好きに。中途半端に傷もにするくらいやったらいっそ火でもつけて燃やしてもらった方がええくらいや。取り壊す手間が省けて立て直しが安う上がりますさかい。何を考えてるんだ、落とせ。はじめは、いや、坂本様、この落とせ、資材のすべてを失うても構いません。せやから、この京の町をお救いください。落とせ。三風が京にやってきてから一年。京の町は血で汚れ、切り捨てられた人の肉を食らわんとするカラスの鳴き声がやまないありさま。うちはそんな今日を見てられへんのどす。坂本様やない、そのもう一人の坂本龍馬がおらんようになればそれも全て終わりになるんでしゃろ。せやったら宿の一つや二つ惜しはありまへん。どうかこの今日のため、今日に生きる人間のため、決着をつけてください。あんたのその願い、俺が引き受けた。この大宮で全てを終わらせる。全てを。坂本様、お涼、うちもおかみさんと同じ思いです。せやさかい、うちにできることなら何でも言うてください。それがはじめさんにできるせめてもの罪滅ぼしですから。わかった。ならまずその顔を上げて笑顔を見せてくれ。俺にとってはそれが一番かけがえのないものだ。よし、それじゃあ舞台は用意できた。あとは西郷と桂をどう誘い出すかだが、西郷は俺が引き受ける。あんたか。
今の西郷が一面識もない人間に会うとは思えんが。けど俺は五両英治とやらに面が割れてねえから、あんたらと違って目立たずに動ける。それに西郷には挨拶代わりのとっておきのネタを土佐で手に入れてきた。とっておきのネタ？ああ、もう一人の坂本龍馬を名乗る偽物の顔さ。なんやこれ。フォトグラフってやつだな。どうだ龍馬、この顔懐かしいだろ。ああ、竹地半平太だ。誰やそれ。俺の兄弟分で土佐勤王党の名手、土佐で切腹したと言われていたが、やはりな。その人です。ん？その人が私が知ってる坂本龍馬さんです。何やて。せや、この人やった。はじめちゃん、お前この竹地が坂本龍馬名乗っとること知っとったんか。岡田伊蔵からそう聞いてはいた。だがこれが動かぬ証拠ってやつらしい。俺はこのフォトグラフを見せて西郷に会見を申し込むつもりだ。西郷はもうおそらく坂本龍馬の正体は知っているだろうが、薩長の関係者でも竹地が坂本龍馬を名乗っていると知る人間は少ねえはずだからな。これで西郷が話を聞きたくなる程度には興味を引けると思うんだが。ああ、悪くない。だが長州の方はどうする。桂は西郷と違ってどこに現れるかわからん。会う手段がない。一つだけある。イクマスという女に近づけば桂に近づけるはずだ。桂が秘密裏にやってる松の井という店の女将だ。以前その女を通じて桂と会ったことがある。それじゃあ桂の方は俺が行きますよ。平助、俺ならある程度自由に街で動けますから。今のフォトグラフでしたっけ、その話もしちゃっていいですよね。せやけどお前には伊藤にこの大宮を進める仕事もあるやろ。せや、それにお前が桂に会いに行く理由を伊藤らにどない説明する気や。さあ飲みに行くふりしてしれっと行ってきますよ。東堂、お前は今危ねえ橋を渡ってる。くれぐれも伊藤たちに気づかれないように用心しろよ。分かってますって。よし、では我々は日の落ちる前に豚所に戻る。伊藤たちの目を俺たちに引きつけるんだ。そうすれば中岡も平助も動きやすくなる。あ、はじめさん、中岡さん戻ってきてます。2階へ行ってあげて。はじめさん、そろそろお出かけ。中岡はんそこで待っとるよ。待ち合わせしとるんやろ。A ver qué ha conseguido nuestro investigador favorito. Conociéndole, sin duda ha cumplido su objetivo. ¿Modotta ga, Ryoma? Ah, それで最後の方はどうだった。俺が予想した通りだったぜ。例のフォトグラフを見せた途端食いついてきやがった。あとは桂がこの話に乗ってくれるかどうかにかかってる。確か桂については東堂が生松の店へ向かってたはずだ。そろそろ戻ってきてもいい頃だが。怪しいな。
その店行くぞ、龍馬。わかった。なんだ。Prepararnos para lo inevitable. Todo. Caigo no que. Katsura san kuru to. Ikuma san kara. Todo. Nani ga atta nda? Takeda san ni.見られちゃって医者を呼んでくれ。はい。そんなことより早く武田さんの口を塞がねえと。そうはいかない。今はお前の治療の方が先決だ。中岡、あんたはすぐに新選組に行って土方に。急いで武田さんが伊藤さんに報告する前に止めてください。出ないと俺近藤さんに合わせる顔が。東堂、武田さんは生松さんの店にいます。早く。分かった。だからもう喋んな。よかった、死ぬ前に伝えられて。何バカなこと言ってるんだ。しっかりしろ東堂。お龍、東堂を頼む。はい。中岡、俺は武田を追う。あんたは新選組に東堂のことを知らせてくれ。分かった。Eres un grande, Todo. Siempre lo he sabido. Y ahora, vayamos a Ikumachu. Que todo lo que ha hecho Todo no haya sido en vano, Sakamoto Ryoma. している。伊藤のところへ向かったんじゃないのか。安心せえ。平助はお前らの患者やったちゅうことはわしの胸にしまっとく。それより一緒に酒でも飲めんか。どういうつもりだ。取引したんや、あんたらと。なんだと。伊藤藩は泥船、ね、この前とわしも五両英治も坂本龍馬に栄養に利用されてしまいや。ならいっそ長州にでも雇ってもらった方がええや思うてな。長州だと。お前らカズラとつながりあるみたいやねえか。わしと五番隊の連中面倒見てもらえるよ取り継いでもらえへんやろが。武田、お前、それとも平助みたいにここでわしにもてあそばれるだけもてあそばれて捨てられるか、好きな方を選べや。やっぱ女の汗は口に合わん。相手するのは平助みたいな若い男に限るわ。
お前がゲスでよかった。うん、口封じのためじゃない。何の躊躇もなくお前を殺すことができる。やる気なんか。答えるまでもね。そうか、残念や。こないなところではあるほどの男殺しとはないんやけどな。あの井上源三郎を殺した銃や坂本龍馬って男にもろたもん。なんだと。自動装填式大口径弾、最新の軍拡兵器の前で剣術など意味がない。それを証明したるわ。そうか、ならその銃も仇の一つというわけだな。一瞬や、勝負は一瞬で決まる。死ぬ覚悟はできとんな。いつでもいいぞ。来い、死にたらぜ、このボケや。武田Kanryusai。¡Qué ganas de partirte la cara! Sienta la mar de bien darle una más que merecida lección a semejante impresentable. Eso por ser un asqueroso. Y también por lo que le has hecho a todo. Hiciste una apuesta. Y has acabado perdiéndolo todo. お前ら、何してるんだ。起きた。東堂平助はここ油工事で新選組に襲われ、武田官流祭と共に御領絵師として死んだことにする。何だと。どういうことなんだ。それが平助の遺言や。平助は自分が新選組の患者やということを伊藤に悟られんようにするため、ここに遺体を運んでくれと。あいつは最後まで近藤さんから与えられた使命を守ったんや。
後戻りはできひんで、はじめちゃん。起きた。坂本龍馬ははじめちゃんに譲ったろ。せやけど万が一あんたが兄弟に情が移ったりした時は、躊躇なくわしが二人の坂本龍馬を斬る。それでええな。ああ、明日の夜全てに決着をつける。坂本龍馬の歴史は大宮で終わらせる。絶対に。De una forma u otra, su historia termina en Omiya. はじめさん、ちょっと聞いて。どうした？明日の夜やけど、先にうちが女中として大宮に潜り込んどきます。何？中の様子が落ち着いたら、うちが土間からのろしをあげます。うち入りの時はそれを合図に。お前は大丈夫なのか？大丈夫やって。これくらいしかうちには協力できひんから。すまない、お寮。助かるぞ。まだ明日の夜まで時間があるようやし、準備するなら今のうちにしててや。Habrá que hacerle caso a Orio. No es fácil poner punto final a la historia del hombre que cambió el destino de todo un país. Ya fuese este el auténtico o su impostor. Pongámosle fin a esta historia.Y que una nueva pueda comenzar en su lugar. ¿Saito-han? ¿Saito-han はいますか? Ikumatsu-ka. どうした? Katsura-han から伝言を預かってたので、お伝えに来たんどす。大宮での会合、必ず参加すると。そうか。わかった。東堂藩のことは残念どした。Katsura-han もお悔やみ申し上げてます。斎藤藩もどうかお気をつけて。それじゃ失礼します。生松、ありがとうな。おう、西郷さんも来てたんですか。罠かもしれないのに、さすが怖いもの知らずですね。二人の坂本龍馬、おもろそうな話やないか。そういうお前も興味あるんとちゃうか。興味津々って感じで。って飲んで大丈夫なんですか。何が起きるか分かりませんよ。ならなおのこと飲まんとな。お前も飲め。せっかくだけど遠慮しておきます。昨日の晩に俺の女がちょっとした騒動に巻き込まれちゃいましたね。一晩中解放していたもんだから体調が悪くて。集まってるな。どうも。どうなんや、坂本龍馬来るんか。さあな。だが来るとすればそろそろなはずなんだが。
あの部屋か。連中がいる場所は。ああ、何や、雨か。物音がごまかせる好都合だ。合図だ。行くぞ。行くで。私たちに任せて、君も行け。坂本龍馬は上の階や。ああ、分かった。Toda historia tiene un principio y un final. Y nosotros somos quienes tenemos que escoger cómo queremos que acabe.Cool!
不思議な話もあったもんやな。時代を動かすはずの男が時代遅れの男に斬られ死ぬ。しかもこの世に存在しないはずのもう一人の自分に斬られることになるんやからな。なあ坂本龍馬さんよ。これがもう一人の坂本龍馬だと。中岡大丈夫か。全部見抜かれていた。こっちの仕掛けた罠を逆手に取られた。何？外は見回り組で包囲されてる。西郷と桂はなんとか逃がしたが、俺はこのざまだ。しっかりしろ中岡。無駄だ。やっぱりお前だったんだな。久しぶりだな、龍馬。倭幕戦争を阻止する大政奉還、それに帝暗殺計画の阻止、先回りしたはずが全部お前に食い止められた。本当にすごい奴だよお前は。どうした？言いたいことがたくさんあるんじゃないのか。どうして俺が東洋のおやっさんを殺させたのか。どうしてその時俺は自らの名を坂本龍馬と名乗ったのか。そしてどうして俺は竹地半平太の名を捨て坂本龍馬という人間になったのか。知りたいんじゃないのか龍馬。その前に一つを教えてくれ。なんだ。本当によ、今俺の目の前にいるのは竹地半平太なのかよ。なんだと。あんた鏡で自分の顔を見てるか。一体何があったんだよ。どうしたらそんなになっちまうんだよ兄弟。俺は今からあんたを切る。あんたが俺の名を語っていると確信した時から決めていた。だが何なんだこの気持ちは。なんでそんな姿で俺の前にやってきた。龍馬、見ただけで俺にはあんたがどんな思いでここにやってきたのかが全部分かっちまう。そんな自分が悔しい。俺はあんたが憎いんだ。憎いまま切らしてくれよ兄弟。今日ここ大宮で坂本龍馬という男は死んだ。坂本龍馬の伝説は幕を閉じたんだ。何言ってんだお前。残念だが今お前に殺されるわけにはいかない。お前には最後の仕事をしてもらう必要があるからな。
何わけのわかんねえこと言ってんだ。おい、土佐で待つ。全てはそこでわかる。待て、おい待てっつってんだ。たけし、たけし、はじめちゃん。急に五両エジモン、見回り組の連中も姿を消した。どないなっとるんや。ん？中岡。あれが坂本龍馬。フォトグラフの男やない。全くの別人や。おい、はじめちゃん、どういうことや。一体ここで何があったんや。説明せ、はじめちゃん。坂本龍馬は死んだ。坂本龍馬という男は死んだんだ。今日この時間、この場所で。